1964年、ホンダは F1 に初参戦したが、持ち込んだマシン RA271 の前代未聞のエンジン設計に世界が驚いた。通常 F1 マシンのエンジンは縦に配置される。しかしホンダは V 型12気筒エンジンを横置きにマウントした。排気量はわずか 1.5 リットル。まるでオルゴールのような繊細な構造にジェット機のような高回転サウンド。この設計は F1 史上でも極めて珍しいものだった。なぜ横置きなのか。それはホンダがオートバイの世界で培ってきた技術と思想にある。コンパクトな構造、高回転型のエンジン、そしてマスの集中。4輪の常識ではなく2輪の哲学をそのまま F1 に持ち込んだのだ。しかしその大小も小さくはなかった。振動、冷却、駆動伝達といった数々の課題がエンジニアたちを悩ませた。それでもホンダは決して諦めなかった。そして翌1965年メキシコグランプリ RA272 で F1 初優勝を成し遂げる。エンジンも精神も横にぶれない。それがホンダ。